はい、どうも皆さんこんばんは、斉天腕です。フェス前回あったん、前回というかケチャップ対マヨネーズありましたね。俺気がついたら終わってました。はい、気がついたら終わってました。僕ちなみにケチャップだったんですけども、負けたみたいですね、どうやらね。いや、負けたというか、ほぼ同率だったんですけど、得票率だけで負けたんで、実質敗北ではないと思うんですけど、なんか終わってましたね。今回ね、ガチマッチやりたいなと思います。一回ね、ガチホコどんなもんかやってみたんですけど、ルール、まあ、わかってるよっていう方のため、まあ、いるかもしれないですけど、説明しますと、ガチホコと呼ばれるものが真ん中にあると。まあ、それを相手の陣営により多く運んでいけばいいという、そういうゲームです。まあ、今回ね、そういうことなんで、ローラーちょっと使いたいなと思います。ローラーあんま使い慣れてないんですけど、このガチホコというルールに関して言えば、ローラーは結構な強さ発揮するんじゃないかなと思います。道、ルートを確保してあげて、矛を運ぶルート。あ、周り結構うまいな。矛を運ぶルート。C- が俺ぐらいなんで、結構相手、強いかなと思いますが、やっていきましょう。矛を運ぶルートを、俺のローラーで確保して、ルートを作ってあげるっていうことが、俺の仕事かなと思ってます。俺はローラーなんで、できるだけ矛を持たずに、ルート確保に専念してあげた方がいいかなっていう感じですね。ほいと。じゃあまずはこれ、矛をね、奪い合いになります。なんだ何食らった俺今。爆発？あ、ガチ矛の爆発か。矛を破壊した時に爆発が起きるみたいですね。それでもやられてしまうみたいです。じゃあ行こう。 なんだ今の技、何ガチ矛ショット。あ、ガチ矛を持ったやつが唯一できる特有のあれか。はあ、そんなんもあるんですね。何です、初陣なんで若干。お、ルートいい感じです。ルート確保しますよ。任せてくれ。矛の人気をつけてくれ。ナイス。オッケー。どうだ。こっちか。待て。矛がここあるから、これとりあえず破壊しないとダメなんですけど。うわーっと、まあ、一か。さあ、矛を運び入れるか。若干今はリードしてます。前線に躍り出てやりましょう。この辺ね、塗られてるでしょ。結構塗り返すところと結構重要です。一気に走られるんですよ。逆転されやすくなるというか。だからこの辺結構確保しておくの重要です。 OK、 倒して矛が向こうか。よし、倒しました。矛奪ったですね。だからローラーはあんまり持たない方がいい気もするんだが、まあいいや。これか。ボムはそうだな、これローラーなんで届かないんだよな。他の人にやってもらうしかないが、今とりあえずリードしてます。失ったか。あー、後ろ。まあでもリードしてるんでね。まあだが時間がまだいっぱいあるんで、まだ全然予断許せないですけどね。今こっちが持ってるんで、俺も前線に加わりたい。この辺結構塗っとくこと大事なんですよ。一気に運ばれる恐れっていうのが少なくなるんですよ。この辺を確保しておくことにより。OK。俺に任せろ。あっと。まあいいや、相打ちか。ガチホコショットっていうのの射程がまず全然つかめてないんだよな。マップで一発で飛びます。これね、結構リスク高いんですけど、一気に切り込むにはちょうどいいんでね。OK。この子倒しましょうか。さあ、どうだ。奪った、失ったか。こっち全部やられてる。一気に持ってかれますね。で、一気に持ってかれるって思われがちなんですけど、エリアほとんどこっちが塗ってるでしょ、この辺。だから塗りながらになるんで、遅いんですよ。そう、塗りながらになるんで遅いんですね。悪いが倒す。よし。あー、やられたか。どうだ、ローラーがあまり使いこなせてない感はあるが、エリア拡大っていう意味で、この辺がね、俺たちの
塗り位置になっているのが結構でかいっす。塗りながら、まあ何度も言うんですけど、敵は塗りながらになるんですよ。だから、相当大きいと思います。矛持たないな、あえて。持ってきたか。今リードしてます。今上の68対23ってなってると思うんですけど、オッケー。あ、上にもいたか。この白って人結構うまいんだよな。ゴーニーガロンやっぱ強いっすよ。後で使ってみますか、ゴーニーガロン。前回じゃないな、前々回ぐらいのサーモンランで俺も使ったんですけど、あーっとやられた。ローラーが全く使い慣れてないな。ローラーやっぱダメだな、俺。全然使い慣れてない。だがリードしている。オッケーオッケー。カモン取ってんな。任せろ。ルートは俺が作る。この辺のルートは俺が確保する。よし。とりあえず引き倒していくと。オッケー、引き倒していくと。引き倒していくと。北天候だと。矛はどこにある？上か。上一人で結構戦ってる人。あ、でもこれきつい。これはきついな。今やられるの目に見えてたな、今。あ、でもこれ多分勝ちでしょ。うん。これ多分勝ちです。あざっす。延長戦になる条件っていうのがあるんですけど、負けてるチームが矛を持ってると延長戦になります。ただ今こっちがリードしてたんで、延長戦はないですね。勝ちました。まあまあこんな感じでしょう。初陣だったんでね、まあ8人倒して、エリアも拡大結構できたんで、まあまあ悪くなかったかなと思います。この勢いでね、B プラスぐらいまで目指していけたらなと思います。ちょっと武器変えます。ローラーがほとんど使いこなせてないので、ちょっと武器変えようと思います。今のはチームのおかげで勝てたみたいなとこあるから。うん。でも、ローラーって結構、ガチ矛とか、ガチマッチとかで結構重要な役割かなと思ってるんですけど、52ガノン。これ強いんでね。いや、筆ってのも悪くないか。エリア拡大には筆も結構いいんだよな、北斎。北斎がいいですよっていうね、いただいてるんで、北斎ちょっと使ってみますか。やっぱ俺はエリア拡大だな。矛持った時の動きっていうのも、ちょっとよく分かってないんだよな。でも、矛持ってみたいっていう思いもあるんですけど、矛を持つのは、俺が思うに、何？やられた？矛を持つ人間っていうのは、俺が思うに、チャージャーとか、なんだろうな。とにかく、チャージャーとか、ブラスターは違うか。なんかそういう機動力のない、リボルバーとか、機動力というか、あんま連射力がないっていう人が持った方がいいんじゃないかなと思うんですよ。で、ローラーとか、プロモデラーとか、エリア拡大に長けてる人は、その人の走るルートっていうのを確保してあって、ガチ矛を狙うっていう。あと、自陣のエリアの塗りもおろそかにできないっていうのが俺の感想です。一気にこの、運ばれちゃう気がするんですよ。自陣エリアが敵の色になってると。絶対それあると思うんで。爆発するな。この辺もだから結構塗っといた方がいいんですよ。絶対。俺そう思ってますね。オッケー、俺が持つ。頼む。やばい、狙われてる。狙われてます。助けてください。助けてくれ。めっちゃ狙われてる。仲間どこ行ったんだ？仲間一体どこ行ったんだ？今ちょっと結構狙われたな。なんか3人ぐらいに囲まれる、すごい怖いことが起こるっていうことだけ俺は認識しておきました。よし。俺はもう持ってないから。俺はもう矛持ってないから大暴れさせてもらうぜ。よし、倒しました。奪いました。あざっす。結構守ってあげるっていうことが、俺また矛持っちゃったよ。また俺矛持っちゃったよ。これ怖いんだよな。今ガチ矛ショットで倒しましたよ。オッケー、倒しました。このガチ矛ショット結構強烈ですね。ちょっと攻めるか。一気に押し上げるか。前線。前線押し上げよう。この辺塗ってくれ、頼む。塗ってくれ。ちょっと塗って、くー。なんかね、塗りが、
塗りに徹するか俺。北斎なんで塗りに徹した方がいい。矛持つより、素人の俺が矛持つより塗りに、塗り専門でいくか俺は。ルートが今確保できてなかった気がするんで、塗りは任せてくれ。この辺は塗っていくから、ここやらせませんよ。奪われた？ここ奪われたか。インクがない、インクがない。まずいまずいまずい、今襲われるとまずい。上か、今でも結構押し込んでますね今ね。危な、ほら、よし、あざっす、あざっす、あざっす。また俺矛持つのか、嫌だな。何コモーンさん、爆発か。ガチ矛の爆発でやられたのか。今若干押してます。今は66対25なんで、だいぶ押し込めてますね。あとこの辺も俺らの塗りになってるんで、相当でかいっす今。今現状として俺らの塗りっていうのは俺らのエリアになってるってことですね。頼む頼む、塗ってくれー、この辺塗ってくれー、おい、この辺塗ってくれー、ルート確保してくれー、この辺塗ってくれー、頼む、ちょ頼む、この辺塗ってくれ。全くダメだ。俺か、俺が突出しすぎた今もしかして。俺が突出しすぎたのかな。まあそうか、俺が突出しすぎたっていうことでしょうね。よし、おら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 、オッケー、ガチ報告すぎだよ、落ちろ、オッケー。あー、くそ、後ろからか。結構難しいなこれ。矛持った後の動きっていうのが俺がなんかよく分かってないな。よく分かってないのか、ルートがね、なんかないんすよ。だから塗りながらになっちゃうんですよね。難しいね。やらせんよ。ああ、相打ちか。だが、矛持ってる人が残っちゃってんのね。ああいう感じになったらいいよね。矛持ってる人を守るみたいな形に、今なってたじゃないですか、敵。こっちがね、それになってないんだよな。俺が多分特攻しすぎたんだと思うんですけど。よし。俺が運ぼう。この辺だ。おい。こっちだ。よし。一気に運ぶぜ。頼む。後ろからルートを作ってくれ。あと、敵が来たら守ってくれ。守ってくれ。守ってくれ。危ねえ。ちょっと、他の人二人どこ行った？他の人二人、矛の周りで戦わないとこれ意味ないと思う。さすがに素人の俺でもわかるぜ。いや、まあ、でもわかんないな、でも。どうなんだ？どうなんだ？矛の近くで絶対戦わないと意味ないと思うんだよな。行こうか。やばい！よし！ナイス！あと6秒。勝てますね、これ。ナイス！あざっす。勝ちました。危なかった。今、自陣エリアが緑のインクで塗られてたら一気に走られてたんですけど、今これ見てわかる通り、ほとんど紫なんですね。だから、一気に運ばれるっていうカウンターです。いわゆるサッカーとかでいうカウンターが起こらなかったので、押し切れたかなっていう感じですね。あざっす。いや、北斎も結構いいな。あと、このガチ矛めっちゃ面白い。あと、俺が多分ね、ちょいちょいやらかしてると思う。俺やらかしてるのかどうかすら、俺ぶっちゃけ理解できてないレベルなんですけど、多分ね、やらかしてると思う、いろいろ。最低限何やってんだよっていう、今なんか多分なってるような気がするんですよ。わかんないけど、今多分なってるような気がするんですけどね。ちょっとじゃあラストいきますか。待て、北斎変えよう。ちょっと北斎変えます。プロモデラーか。プロモデラーでもな。今日はなんかシュール系でいくか。バケツとか。なんかシュール系。まあまあいいや。シュール系とか、まあいいや。ゴーニーガロンでいこう。ゴーニーガロンでできるだけ敵を撃破していって、矛を守るっていう、そういう立場でいこう。いきます。これラストゲームです。勝っても負けてもラストゲームでいきます。ちょいちょいなんかやらかしてる気する。またアドバイス等ね、いただけたらすごく嬉しいんですけど、矛持った後、なんか違和感がすごいあるんですよ。
あ、C プラスめっちゃ多いね、これ。これやばいよ。今回ちょっと荒れますよ。うん。結構ひどい目に遭う可能性が大いにありますが、頑張っていきましょう。矛持った後の動きが俺なんか悪いような気するんだよな。味方となんか孤立してるっていうか、矛持った人が多分味方多いところに行かないとダメなのかな。矛持った後の動きがなんか俺違和感覚えてますね。その辺ちょっと要特訓ですね。重要です。ナイス、守ってやる。オッケー、矛向こうか。矛持ってる子を守ってあげる、これ重要です。こっちからじゃあ行こうぜ。向こうか、向こうか行くか、上から行くか、上から行ってるか。ちょっと待て、おい、あ、上、こっちか。矛失った。俺が全く今戦士に食われてなかった。俺のせいです。今の矛を奪われは俺のせいですね。危ない、狙ってる。あ、相打ちか。まあまあいいや、今若干リードしてるんでね。うん、だから絶対矛持ってる人のところにそばに行ってあげないと絶対ダメなんですよ。だからそれで、それを心がけるっていうこと。矛のないところでいくら戦う、こんなんの意味ないっす、全然。全然意味ないことはないっすけど。ブラスターか。この辺のエリアの塗り結構重要っすね。そう思ってます。この辺のエリアの塗りは結構重要かなと思ってます。やられたな。やっぱ C プラスいると、結構押し込まれてる。今だいぶ押し込まれてるね。ガチ矛防がないとまずい。この辺が緑一帯に染まっていると、一気に走れるんで、相手の人が。何食らった？矛ショットか。やるな、おい。今でも若干押してるんですが、くそ、あっこか。また関係ないところでやり合っても意味ないぜ、マジで。ここがあるところでやらんと、ただの殺戮でしかないからね。ナイス、守る。オッケー。いたいたいた。あー、やられたか。エイム力のなさよ、俺の。俺のエイム力のなさよ。案の定荒れたでしょ。C プラスがいるんで。だから俺のフレンドの方に比べれば全然イージーっすよ。全然イージー。何の問題はない。あ、何？爆発？ガチホコの爆発か。そうか。やらかしてやらかしてる。俺のフレンドの方に比べれば全然いいし、まだまだ弱いよ、こんなの。弱いって言ったら失礼ですけど。あー、やられたか。C プラスにいいようにやられてんな。N ザップに打ち負けるってどんなゴーニーガロンよ。どんだけ下手なんだよ、俺。よし。ちょっと気持ち切り替えていきましょう。今まだリードしてるんでね。自分をこう戒めてもしょうがないから。よし。なんとか打ち勝った、カネゴンさんにね。いきなり奪われたな。危ない。この辺塗られてるのだいぶきついなと思ってるんですけど。やばいやばいやばい。敵2人いる。まずいな。一応リードはしてるんですけど、一応いい感じに守れてはいるんですけど、結構やられてる。俺のデス数が多すぎるな。ちょ、マジしっかりやらないとまずいぞ。ボム、とりあえず投げとくか。ボム投げとくことで、ある程度の貢献にはなるだろう。オッケー。俺が運ぶ。一気に運ぶ。ナイス。ルート作ってくれ。まずい。ボムがある。はい。オッケーオッケー。オッケー！ガチ！ホコ！オッケー！あざっす。味方のおかげです、今の。ルート作ってくれたでしょ。あざっす。ガチホコを皆さんにお見せできるかなっていうのはいつになるかなと思ったんですけど。やったー、ガチホコ。ぶっちゃけ俺最後いいとこ持っていかせてもらったんですけど。ありがとう。ほんとありがとう、みんな。はい、ちょっと最後ね、美味しいとこだけ持っていかせてもらいました。いやー、ガチホコできると気分いいっすね。なんかガチホコを一回はやりたいなと思ってて、動画にしたいなと思ってて、こんなに初戦でいきなり、ルールもほとんど理解できてない状態でガチホコできるとは思わなかったですね。いやー、結構楽しいパートになったかなと思います。ということで、また次回ね、リーグマッチは
あ、B マイナス以上にならないとできないのか。まあ、B マイナス以上になったらね、リーグマッチとかも、やっていけたらなと思います。はい、ということで、また次回、ガチマッチ、ガチエリアとかもあるのかな。楽しんでやっていけたらなと思います。はい、ということで、お疲れ様でした。ありがとうございました。